もう一回踏んづけてやろうと思った。柄悪っ。ということで、カメラです。この焼いただけよ。うまい。焦げた感じを。焼いただけ。映ってっからこれ。口に入れた瞬間にまさか分かった。パリオン取らなきゃ。あんまりパリがなかった。逆にパリがなくて美味しかったもんね。よく切れたこのホビリは。お疲れ様。侍。ちょっとかじっちゃったけど、メンチカツです。今から山ちゃんがスノーピークの高い低く秒で火を吹きます。それではやってもらいましょう。スノーピーク。みんなで読んでみようかな。スノーピーク。違うね、発音が。発音が違うね。はい。スノーピー。Yes。どういう意味？どういう意味？知るわけないじゃん、俺が。雪が最高潮だぜってこと？あそのピークじゃないんだ。あ。そのピークなのかな。社名の由来までは知りません。これはですね、こう。うにょって見えたけどね。おーい。Wi-Fi か。ほぼ全サイト入らないって書いてあったどこも。なんで？ああ。
ホタルイカいただきます。ちょっとクーラーボックスにしたらちょっと凍っちゃってるよ、半分。見えないで暗くて。ホタルイカです。ちょっとシャリシャリしてる。凍って。もうちょっと溶かしてから食うか。濃いめのレモンサワー。ソーダ水で割って飲んでます。なんかね、ちょうどね、1対2で割ると、8%。俺さっき1対1で言っちゃったの。だからさっき酸っぱかったのかな。こいつ蓋があるので便利です。キャンプ場ってこれ灰とかさ、虫とか来るから飲まない時こうやって閉めてられるので、こいつはおすすめです。うまい。黒糖足で普通に巻き張ってる時早いな。なかなか割りづらいもんばっかだから。それが1年以上前のカッパドキアで、あ、これ山ちゃんと俺とさくらが3人で一生懸命切ったやつですげえ買ったやつ。硬いよ。ほら全然ダメです。ノコギリでどんだけ時間かかったか聞いた。それはみんなで叩いた後いっぱいある。そいつ強いやつ。ずっと売れ残ってさ。おでも長いもん。長いから余計コリア。あれがね、あれは使うんですか。あれはない。ごま油も。いや、いつもだったら今日は持ってきてない。でもいつものこてっちゃんです。油乗ってます。うまいに決まってる。
コク味噌です。どうすか、巣ごもりキャンプは。うまいっすよ。コテちゃん食う？コテちゃん座布団じゃない。うま今焼きたてコテちゃん食ってみて。コク味噌だけどうまっ。絶対ビールやね。うまい。ちょっとマジで雨降ってきた。大丈夫かな。あれ一瞬で焦げた。強すぎる強すぎる強すぎるね。ちょっとね、油の温度が高すぎて今ちょっと冷ましました。あ、いいんじゃないのこれ。ペーパーがない。こんなもんだよね。表面だけ焦げちゃうってことあるかな。タルタルソース。いただきます。やっぱソース欲しいな。ソースはずかさん。マヨネーズ追加してみようかな。マジだね。箸がこれそらそう。いいでしょう。油が落ちてるの縦目でね。第2回戦どうでしょうか。あ、2回目の方がうまくできました。中はまあジューシーだよね、かけらも。もうね、外がね完璧にカリッカリ。最初はちょっと温度高すぎたのかな。あっという間に焦げちゃった感じだからさ、うまいっす。揚げたお惣菜のカキフライはよく温め直して食べてたけど、冷凍のやつだけどね、これ揚げて食ったのは初めてです。超うまい。
あ、ごちそうさはい、帯広名物ジンギスカンを食べるそばたりです。美味しいねやっぱりジンギスカンは。ジンギスカンも食べるんだ。ワインの味だ。もうすぐ12時ですよ。だいぶ冷え込んできました。今4度とか、ちょっと舐めてましたね。ヒートテック持ってくればよかった。なんで今こんな感じでフューチャーフォックスさんのヒーターアタッチメントですね。外の310ストーブの上に乗っけてナバホガルでちょっとおしゃれです。これも遠赤効果ですんごい温まります。さっきも一回やってたんだけどね、8度9度ぐらいまですぐ上がりましたね。なんでちょっとテントが温めてから寝ようかなと思ってます。また明日の朝。おう、lovely。とからし。わかりました。いただきます。ま。いただきます。
はい、一泊一膳の時間がやってまいりました。一泊したお礼に来た時よりも美しくゴミは残さず持って帰りましょう。場合には大変だ。一日一膳じゃねえんだ。一泊一膳ね。徳を積む。取るんだとしたら、もうそれでブーってそのブルーとの戻ってくる。そうか。自分で返す。今やと思うな。そうでも。くれる？すいません。深いなやっぱね。あ、やっぱそっちまで行ったら深い。軽すぎるな。あ、寒い。すいません。あ、寒い。オライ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 。はい。トレジャーファクトリーで300円で買いました。取ってくれたよ。ダイソー100円で買いました。もう売ってないんでね、今しろ。焚き火台あ、マジで取ってくれた。